はい、インディーズバンドルームさんのリーダーことボーカルのランです。こんにちは、こんばんは、おはようございます。ということで今回なんですけども、はい、ちょっと僕らが語ってるアーティストさんの中でもあったんですけど、はいはいはい、あのなりすましアカウント、偽のアカウントが結構出てきて、ほう、あのインスタとかツイッターとか、まあ、いろいろなんですけど、はいはいはい、その偽物のアカウントが出てきて、あの個人情報吸い取るとか、もしくはそこから詐欺につながったりすることがあるんで、ちょっとその注意喚起をやっていこうかなと思うんですけども、でうちのチャンネルで結構語ってるアーティストさんがあのつい最近そういうことになってて、まあその具体的に詐欺とかそういう被害は多分出てないと思うんですけども、その偽物のアカウントがあって、で何かそのアカウント登録してくれたら皆様にプレゼントみたいな感じで、なるほどね、うん、プレゼントで釣ってアカウントフォローさせてみたいな感じのやつとかがあったりとか、個人情報抜き取ってみたいな、ね、個人情報抜き取ったりカード情報抜き取ったり、怖っ、うん、プレゼントを受け取るためにはカードの登録必要ですみたいなのもあることもあるんで、とか例えばその Amazon アカウントでログインしたらプレゼントが受け取れますとか、なんかそういうの見たことある、うん、私とか、アマゾンでもそうですし、ヤフーアカウントでもそうですし、そういうフェイスブックでもそうですし、あんまり開いたアカウントでログインせん方がいいんですね。うん、ちゃんと信用してるところの方がいいですよ。そんなん考えたら、うん、気付けよう。ちゃんとドメインを見てですね、はい、あのブラウザの上のドメインを見て、はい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 、あの問題ないかを検索して調べてからの方がいいと思います。怖いな。だからそういうプレゼント企画、偽物のアカウント作りました、誰々さんの偽物のアカウントです、うんうんうん、プレゼントします、プレでっていう DM を送るんですよ。あーはははは、当たりました、当選おめでとうございますって全員に送るんですよね。うわ、もうなんかそれ来た人、うわ当たったってなるんですよ。そのユーザー側からすると当たったって勘違いして、でこれを受け取るためには Amazon アカウントであの入ってくださいとか、 Facebook アカウントで入ってくださいとかすると、それ抜き出せるでしょ。それ巧妙ですね。一時なんかあの、うん、多分普通の電話番号のなんか C メールかなんかようわからないんですけど、うんうん、メールかなんかかな、うん、なんか急にどっかかしらのところからなんかあの当選おめでとうございます、うんうんうん、言って1000万円得るチャンスをあなたは得ましたみたいな、あれのもうちょっとちょっとこうなんだろう、頭ひねった版みたいな感じですね、うんうん、だってファンとかだったら、うん、よっしゃって思うじゃないですか、うん、そら登録すんでみたいな、うん、あんなわけのわからんところが来たら何やねんこれとかなるんですけど、うん、いやよう考えましたね。ただでも逆にそれね、ファンの方の方が引っかかりにくいかもしれないです。あ、そうなんですか、うん、そこまでファンじゃないけどっていう方の方が引っかかりやすいと思いますね。あ、だってファンの人ってもともとその方の SNS 登録してるわけですから、なんで2つもあんのってなるでしょ。いやでもそれすごいな、うん、まあとりあえずなんかもう数打ち当たるではないですけど、そういうのってすごいもうばらまくじゃないですか、うんうんうん、そういうやつって、うんうん、なんかもう怖いな。怖いでしょ。でそれでちょっと僕そのアーティストさんが困ってるのを記事でちょっと見かけたんで、うんうんうん、まあこれは僕の出番だということで、うん、あの僕そういうのむちゃくちゃ詳しいんで、うん、はい、そういう あのネットの悪徳商売は僕結構詳しいんで、ネットの悪徳商売、まあ、そういう仕事やってたんでね、そういうのを調査して、企業に入ってね、ちゃんと教えてあげるっていうのをやってたんですよ昔、うん、こういう悪い詐欺とかこんなんがありますよっていうのをあの教育する係を やってたんで、はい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 、ネット詐欺とかネットのそういう悪徳商法はむちゃくちゃ詳しいんです。いやー、世の中悪いこと考える人の方が多いですね。多いです多いです、ね、だからその Amazon アカウントとか Facebook アカウントでも何でもそうですけど、それで入るときはもう絶対あのちゃんと本当にそのサイトなのかっていうのをちゃんとドメイン、ブラウザの上にドメインがあるんで、それを貼り付けてちゃんと検索して調べてからやった方がいいんで、うわ、私入力するのめんどくさいから、もうなんかそういう表示があったら、うん、真っ先に別のアカウントでログインするみたいなピッて押しますもんね、うんうんうん、気付けよう。だからそれが間違ってやってる可能性もありますから、ね、普段から。だから私昔なんかカードの架空請求みたいなの来たことあるんですよ。架空請求というか勝手に支払うも済んでる状態でなんかね3万円分のライブのチケットを買ったみたいな、なんかそんなんで、で、あのカード会社から電話があって、うん、あの3万円分ぐらいあの引き落としてか使われてますけど使った覚えありますかって言われて、うん、いや知りませんみたいな、うん、あ、じゃあもうあの引き落としがないようにこちらから手続きしておきますのでって、うん、まあ、未然には防げたんですけど、うん、
怖思ってなんか思い当たる節がなさすぎて、うんうんうん、どこで抜き取られた私の情報みたいな。だから気をつけた方がいい。そうなんですよ、あれはちょっと怖かったです。アカウントのリンクって意外とね穴なんで ねでそこ狙ってくるやつ結構今多いんで、うわー、うん、それで2回カード変えてますもん、2回その被害にあって。僕は一度もありません。そうですね、セキュリティめっちゃ強いね俺。騙されるとか一回もないんですよね。いやもう私もそういうのねたまに引っかかるんですよ。なんか引っかかる、すごい引っかかるわけではないんですけど、うん、なんかそこら辺不用心なんで私、うん、みたいな感じで生きてるからもう気つけます。怖い、うん、だからもう今は多分そういうなんか有名人のふりをしてプレゼントあげますみたいなんで、でそのプレゼント応募フォームはあの Amazon のアカウントとか、はいはいはい、Facebook アカウントとか Google アカウントで入ってくださいっていう方式が多くなってきてるんで、比較的分かりづらくなってきてるんですよね。悪い人たちあの手この手でも個人情報を、うん、狙ってきますね。でその偽アカウントも本当丸パクリなんで、写真から何から何までインスタとかやったら全部パクってもうほぼ分からんようになってる時あるんで、はいはいはい、アカウントの名前とか絶対ちゃんと確認しないとダメです。あ、なるほどね、うん、それでやっぱり引っかかってる人もいるんで、結構だから YouTuber とかでも結構ね偽アカウントが出たりとか。そうなんですか、うん、インスタアカウントとか偽アカウントが出てたりします。そんなんあるんや、うん、で、それを僕結構報告するんですけど、はい、インスタとかに、うん、でも偽アカウントやのにこのアカウント問題ありませんとかって言われることが結構多くて、意外とざるなんかあんま見てないんですよねインスタとかツイッターは。で YouTuber 意外と厳しくて偽アカウントとかやっちゃうともう即バンされるんですけど、インスタって意外とこれ偽物やのに全然普通にまだあるやんっていうアカウントはあるんで。なるほどね、うん、ゆるいのか何なのかどうなんだろう。まあ適当なんで、インスタとかツイッターってそんなあれ自体でさお金やり取りするやつじゃないから、確かにそうですね、利益生むわけじゃないやん、はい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 、だから適当なんですよユーザーに対しては。うん、なんか別にザックスめんどくさいから削除してないだけの話とか手が回ってないとかそんなんで、調査がちゃんとできてない部分があるんで、だからインスタツイッターは結構偽物多いんで気をつけた方がいいなっていう。気をつけましょう。私は、まあ、Facebook もそうですけど、うんうん、まあ、Facebook ねあれ一時なんか乗っ取り流行ってませんでした。流行ってましたね、アカウント乗っ取り。いまだにいてるもんな、でも乗っ取られる人ね、うん、だからその Facebook の乗っ取りも今言ったやつなんですよ。あー、なるほどね。今言ったやつでその偽物のアカウントからこうやったりとかプレゼントとかでこのAmazonアカウントとか Facebook アカウントでログインしてください的なやつね。なんか動画をメッセンジャーで送ってきて、そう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 、これ見て言って、そうそうそう、再生ボタン押したらえらい目合うやつとかね。そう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 、ありましたもんね 2,3 年前ぐらい。そういうのもありますね。結構詐欺っていろんなやり方があるんで。いやもうなんかよう考えるわそんなこと。で Facebook ってそのアカウントの中からクレジットカード登録してるやつを探し出すんですよ。ええ、そうなんや。Facebook にクレジットカード登録してる人もいますからね。その自分で広告出稿してたりとか Facebook に。ああそういうことか。でその時クレジットカードで払うじゃないですか、はいはい、だから Facebook に、クレジットカードをリンクしてるんで、でそのアカウント乗っ取ればそのクレジットカードを使って Facebook の広告が使えるくなるんで、勝手に自分のページに変な広告表示されたりするんですよ、乗っ取られて。わ、はい、そういうことがあるんで。うわ、そうなんですね、うん。まあ、ネット詐欺とかに関してはもう僕に聞いていただければもう何でも教えますよ。いや、もうなんかあったらそこはね、もうプロ中のプロなんで、なんかあったらで、ちょっと最近そういうね、うちで話してるアーティストさんがちょっとこれは迷惑だっていう話がね、うんうんうん、書かれてたんで、ちょっと僕の口からも言っておこうかなと、はい、視聴者の皆様に注意喚起ということでね。まあ、そうですよね、知らないのと知ってるのとにはまた対処の仕方って変わってきますもんね。あのね、やっぱりね、何でも疑うっていうのが大事なんですよ ね、そんな美味しいことはないと思うのと、何でも疑う、うんうん、だって急に何もやってないのにプレゼントしますって普通ないでしょ、まあ、普通はね。それプレゼントしてる側に何のメリットあんのって感じもうまずはそこから考える、だからとりあえず全部来るものは疑う、僕はもう基本それなんで。
で僕はまあそういういろいろそういうの知ってますから内容を、比較的その防衛できるんですけど、でも知らない人ってなんかそういうもんなんだと思って登録しちゃうんだよね。そうですよ、私もその登録しちゃう側の人間なんで、どちらかというと、ふーんと思って。いや、昔はそのリアルの詐欺が多かったやん、はい、その詐欺っていうか、ぼったくりというか、着物屋さんとかでもありましたけども、なんかその当選詐欺、当選しましたって言って、通知送ってきて、はいはいはい、あ、すげえ当たったとか、あのオーディション合格しましたとか、送ってきて、ね、うわ、私合格したんやって言って行ったら、あの契約させられてレッスン料とかあんなんとか取られるとか、着物屋さんやったらこの着物を買わなあかんとかの契約させられるとか、はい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 、結局そうなんで、物が当たるっていうことは世の中ねそんなにないですからまあ言って自らが当てよう思って応募したもの以外に関してはっていうことですか、それって、うん、いや、オーディション商法はね、着物で、なんちゅう名前とかな、会社も多分潰れた会社があるんですけど、はいはいはい、京都のね、老舗の会社がやってたんですよ、実は。あ、有名な会社やから、それが。なるほどね。でもその有名な会社やけど、そのお金に困ったというか、で、そういう商法に走ったっていうのがあるんですよね。だからそこはね、有名な会社やったから余計に被害大きかったんでしょうね。まあ、ネームブランドがあるんでそんな悪いことはせんやろってみんな思いますね。なんか着物コンテスト的なやつでそのオーディションみたいな感じで、それ結構応募するじゃないですか、うん、だからもうほとんどに当たりましたみたいな、あのオーディション合格しましたみたいな通知を送って、集めて閉じ込めて契約させてって感じです。怖いな、閉じ込めてって、もう帰られへんやつやん、それ。そうそうそう、ほんでこうなんかコンコンと説明されて、これはこうでこうでって、そうやってまあ話術巧みですから、そういう前出て喋る人間なんで、僕みたいなもんで、うまいこと俺詐欺師ちゃいますけどね、丸め込んでね、うまいこと丸め込んでこう契約せなあかんように持っていくとっていう機会が大きかった。まあそれは詐欺っていうかグレーなんですけども、まあでも契約する意思がないのにそういうふうに契約させていくっていう商法でちょっと問題になったりとか、まあ、世の中そういうことだらけなんで、いや、ほんま悪い人間の方が多いと思って生きていかなあかんですね。そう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 、ほんまに。もうだってもう今そうでもしないとお金稼げない時代なんですよ、まあ言うたら。まともにやってたらしんどい時代なんで、なんかそういうことをする人が多くなってくるっていうのは、これからもっとあるんじゃないかな、コロナの不景気で。いやー、もうそらね、出てくると思いますよ、これから。あの世界恐慌はこれから来ますからね、本当に。これ、まあ、冗談じゃなくて、まだね、始まったばかりなんでね、うん、言ったらね、うん、これからね、これコロナのしわ寄せがこれまた5年、10年単位で来ると思うんで、やってくると、まあそういう景気がね、そうやって変わる頃っていうのは詐欺も増えるんで、まあ気をつけていただきたいということなんでね、はい。まあここで言えるのは、まあその SNS の偽物アカウントには注意しろということです。いや、私は大丈夫だよと思うんじゃなくて、まあね、しっかりと確認して、 ID 確認して、そうですね、はい、登録していただければと思いますけどもね。まずは疑ってかかれっていうことですね。はい、はい、ちょっと今回はね、うちで語ってるアーティストさんがちょっとそのね、偽物被害で困っているという、はい、ことがありましたので語ってみました。はい、ということでこれぐらいして終わりたいと思います、はい。皆様もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではでは、毎日見てよ。ありがとうございます。